幽霊コンビニ。俺がバイトをしていたコンビニでの話。俺が仕事をするのは夜の10時から翌朝の6時までの勤務で、田舎なもんで深夜にはほとんど客は来なかった。で、その時は俺と店長の2人だけが夜勤に入っていた。その時の俺はまだ入りたてのペーペーだったんで、慣れない清掃機に悪戦苦闘しながら、えっちらおっちら掃除していたんだ。ふと雑誌を立ち読みしている若い女がいることに気がついた。確か掃除を始める前は、一人も客はいなかったはず。あまりに掃除に懸命になっていたから、気がつかなかったんだな、と思い、じゃあこの清掃は後回しにしようと、くるりと回れ右をした瞬間、絶対に許さないんだからと後ろで女が叫んだ。何事だと思い振り返ってみると、そこには誰もいない。俺は呆然として、店長、さっきそこに女性のお客さんいましたよね、聞いてみると、ずっとレジにいたから客が入ってきたらわかるよ、誰も店には入ってきていないじゃないか、との答え。この時は疲れているんだと思って自分を納得させたけど、あまりにも霊現象がこのコンビニで続いたんでバイトを辞めた。後で聞いたところによると、近所では幽霊コンビニとして有名な場所で、いくら新しいバイトを入れても夜勤をさせると皆辞めていってしまうらしい。その後俺はもっと学校に近いアパートに引っ越しをしたんで、今このコンビニがどうなっているのかは知らない。ボール。兄が数年前高速道路でバイク事故を起こした時の話。両足を切断するか死ぬかのどちらか、そう宣告を受けたにもかかわらず、どうにか両足とも生足で残り、しかも死なずに済みました。しかし受けた事故の衝撃で自制と痛みの神経が離れ、わかりやすく言うと痛みを感じない暴力団風一歳児な感じでしょうか。わけのわからないことを言っては看護師を殴るわ、ぐちゃぐちゃの足で隙を見て歩こうとする、家族で夜通し介護をすると病院に約束をしたため拘束されずに済んだ兄でしたけど、こちらはとても辛い毎日を送ることになりました。ある夜、歩かないように監視するため、病院に泊まっていた時のこと。個室の椅子で疲れから知らないうちに寝てしまっていました。ぎー。ベッドの音で、はっと目が覚めると、暗い病室の真ん中で、ベッドの両脇の柵につかまって、両足膝下を左右くの字に曲げて、立ち上がろうとしてる兄がいた。すぐさま取り押さえて、ベッドに押し付けようとしたが、一点を見つめて、夫婦言いながら
動こうとしない。ナースコールも、すでにアギによって隠されて、探している余裕はなかった。とりあえず、下手に動かすのもまずいと思って、話をして落ち着かせようとした。どうしたの？何かあったら言ってよ。そう言うと、ボール、取れなかったから、と、いつもの寝言が始まった。医者の説明によると、常に寝起きの頭の状態らしくて、よくこんなことを言っていたから、何も不思議ではなかった。ボールなんてないでしょ？どこにあるの？そう聞くと、そこにあるだろう。早く取れよ。鳥肌が立った。兄の目線を追うと、床に緑色の小さなゴムボールが本当に転がっている。取れよ。そう言われたけど、とても取れる状態じゃなかった。兄を押さえているためではなく、そのボールの奥に、人の手と足が見えたから。手と足先が同じ位置にあるわけはないんですけど、なぜかそう見えたんです。とても振り返ることはできなかった。というか、体全体が引きつけでも起こしたように震えていたせいもあった。ふと、兄を見ると、目線がゆっくりと移動している。すでに、ボールの高さではない位置を、左右にゆっくりと目で追っている。あ、と、何かを言いかけた兄。大丈夫、大丈夫だから。その時は、とにかく何も聞きたくはなかった。徐々に、何かが近づいてくる気配を背中に感じながら、何も見えないように、目をパチパチしながら、震えた手でコールを必死に探し、ベッドの下に隠してあったコールボタンを見つけた。そして看護師を呼んで兄を寝かせた。だいぶ疲れてますね。どうぞ休んでください。という看護師に、違う意味で悪いと思いながらも兄のことを頼み、病室を足早に退出した。その後は多分何も起こってはいないけど、こんな状態の人がボケて語る話は、全部が全部夢物語とかではなくて、何かの理由があって語っている時もある。それを実感しました。怖いというか、不思議な感じが残った体験でした。合わせ鏡。夜の12時に合わせ鏡をやると悪魔を呼ぶと言われている。私はこの世と霊界の合わせ鏡をやってしまったんじゃないか、そう思うことがある。5歳の頃だった。悪夢を見た。そのあまりの恐怖に目が覚めた。薄明かりの中、天井に吊るされた電球が見えた。そして子供ながらに、それが夢であることにほっとして一息ついた。その時には、どんな夢だったかは忘れてしまっていた。
ただ、ひどく恐ろしい夢だったという記憶しかなかった。気がつくと足元で何かがゴソゴソしている。下目遣いに目をやると、何かが動いているようだ。なんだと思い、私は上半身を起こした。今考えると、何者かの力で引き起こされたと言った方が正しいかもしれない。そしてあいつがいた。これから数十年にわたり戦い続けなければならない悪魔のあいつが。私はそいつと目の前30センチほどで鉢合わせしてしまった。体を起こした私の前に、それはいたのだ。年の頃は、私と同じくらいの子供である。髪の毛が、ぼうぼう伸び放題で、目だけが、異様に光るやつだ。昔の絵巻物に登場する、背書きの印象だった。とは言っても、5歳当時の私に、ガキなど知る由もない。大人になってから、印象が似ていると思ったわけだが、服までは覚えていない。ただ手に持っていたものは、今でもしっかりと覚えている。鎌だ。草刈りに使う鎌を、右手に握り、上目遣いに、私を、睨みつけていたのだ。私は恐怖のあまり、足を投げ出した格好で固まってしまった。こんな格好で金縛りもないだろうが、身動きが取れないのだ。そいつは、私が動けないことを知ると、手に持っている鎌を誇らしげに振りかざした。と、妙に、甲高い声で笑うと、そいつは、私が投げ出している足をめがけて、鎌を振り下ろした。スパッと、私の足は、膝から下が切り取られた形になった。血は出ていないが、切り口から、赤い肉が見える。でも、不思議なことに痛みはない。悲鳴を上げようにも声が出ない。そいつは再び鎌を振り下ろした。もう片足も膝のあたりでスパッと切り離される。どうすることもできない私に、そいつは身を乗り出してきた。今度は腕を切り始めたのだ。私はついに、だるまのように、四肢をなくしてしまった。その時、私は目が覚めた。そう、夢だったんだ。あの醜い、ガキのような妖怪は、夢だったんだ。今度こそ、いつも見慣れた天井が見えた。ふと足元で動くものがある。あれ？変だな、と思い、身を起こすと。いた。いたのである。あいつが。夢の世界から抜け出て、今私の目の前にいる。手には鎌を持ち、夢と同じように、私を睨みつけている。再び私は体が硬直し、またあいつが鎌で、私の四肢を切り取る。ヒヒヒッと笑いながら。うわ、なんだこれは。
夢じゃないのか？再び私は目が覚めた。私はこわごわ足元を覗いてみた。今度こそ大丈夫だろう。いや、違った。やはりいた。あいつがいた。手に鎌を持って。そしてさっきと同様、私の四肢を切り取る。まるで、私が怖がっているのが、楽しくて仕方がないような様子で。そしてまた目が覚めた。またまた、あいつがいる。そして再び、私の手足を切り取る。一体、どこまで続くんだ？底なし沼の夢の中。夢から覚めて、妖怪と出くわし、手足を切られ、夢から覚める。それを何度も繰り返した。まるで夢の中に、何層も夢が内包されているような、何段も重なった夢。私はそこから抜け出せなくなっていた。いつしか私は、諦めともつかぬ気持ちに襲われて、眠りに落ちた。いや、気を失ったと言った方が正解かもしれない。その悪夢は、一日では終わらなかった。ある時、ふと目が覚めた。足は大丈夫だろうか。またあいつがいるんじゃないのか。そっと手を伸ばして足に触ってみる。太ももはある。体を丸くしてもう少し舌を探ってみる。膝頭は？あった。と一息。じゃあ、膝下は？ない。そこから先は、私の手が空中を泳いでいる。え、まさか。ガバッと起きた私の目の前には、やはりあいつがいた。目を覚ます前に、私の足は切り取られていたのだ。残忍な、憂鬱に満ちた、その笑い声を聞きながら、私は気が遠くなっていた。次の日も、また次の日も、一週間ほど悪夢は続いた。同じ夢、同じ内容。まるで、私に念を押すように、何度も、何度も。私は、眠るのが怖くなった。夜中に、目を覚ますのが怖くなった。ふと目を覚ますと、あいつがいつものように、足元で、もぞもぞしてるんじゃないのか？その恐怖に夜目が覚めても自分の足元を見ることができなかった。触って確認をするのも怖かった。そのまま目をつぶり必死に眠りにつこうと努力した。それが唯一の手段だったんだ。しかし忘れようとしても忘れることができない悪夢となってしまった。五歳児の私には、それは恐怖以外の何者でもなく、案の定それはトラウマになってしまった。眠りにつくのが怖いと思うようになったんだ。今では慢性的な
不眠症に苦しんでいる。それだけではない。いつか事故に遭遇して、体に欠損が出るんじゃないかと、不安に襲われることもあった。あいつが持っている鎌、それは死神を意味するのかもしれない。私の周囲に不吉なこと、不運なことが生じると、黒い影の存在を感じることもあった。何者かに見張られている。私の心の奥底まで見通し、虎視眈々と私を付け狙っている黒い影の存在。少しでも隙を見せてしまうと、立ちどころに心を蹂躙しようと、その黒い影は、時として生きている人間に憑依し、残忍、冷酷な人間に豹変させ、私のことをいたぶろうとしている。そんな疑心暗鬼にもなった。自分以外の人間が信用できない。いつ自分に害をなす人間となってしまうかわからないからだ。子供でありながら、必要以上の緊張感を要求されたのだ。自分の反省を振り返ると、強引かつ理不尽な不幸現象に見舞われてきた。物事が自分の意に沿わぬ方向へ、そうあってほしくないと思う方向へ、必ずと言っていいほど運命が動く。それは私の精神が疲弊し崩壊するのを目的としているようだった。明らかに何者かの意志が働いているとしか思えない。前に見たガキが黒い影となり、私の周りを徘徊し、人を介して間接攻撃に始まり、私の注意力が散漫になると、それを見計らって直接攻撃に及ぶ。精神を締め付ける、例えようもない閉塞感に襲われるのだ。その意識圧からは、悪意すら読み取れることもあった。時折自分が旧約聖書に登場するヨブのように思えることもある。幾重にも重なった夢の世界。恐怖の中に恐怖が織り込まれ、それが恐怖の多重世界を形成する。それは合わせ鏡の世界に似ていた。鏡の中にもう一つの世界。その中にもまた鏡の世界。それが無限に続いている。私が見た悪夢はまさにそれだった。そして言い伝え通り、合わせ鏡から悪魔を呼び出してしまったんだろうか。それがあのガキとも、妖怪ともつかない奴なのか。私は時々思う。今現実だと思っているこの世界が、実は夢の続きではないのかと。私は未だ覚めやらぬ、多重構造の夢から抜け出せずに、そこで囚われの身になっているのではないかと。簡単の夢の言葉もあるように、ふと目覚めると、五歳児の私のままではないのかと。
シルエット。30年近く前の話なんですけど、中学生の頃、お世話になった先生が教えてくれた怖い体験談を娘に話したら、それ怖いからみんなに話してみようと言われたので、ここで話させていただきます。よろしくお願いします。私が通っていた中学校は、戦時中に戦闘機の攻防と滑走路が目の前にあって、現在はありませんが、私が在学中には、高台にある学校の裏手、そこの崖の部分に防空壕や戦闘機を格納しておく大きな横穴がいくつもありました。古く歴史があり、その当時から怖い噂が多くあった学校でした。現在その中学校に通う息子によると、今でも脈々と受け継がれているようで、聞いたことのある話がたくさんありました。体験談を教えてくれたのは、数学の T 先生。当時で定年も近い女性の先生でした。その頃は先生方が二人体制くらいで交代の当直をされていました。T 先生も夜10時頃を過ぎてから他の先生と分担で校舎内の見回りに行ったそうです。他の先生は新校舎、T 先生は旧校舎。懐中電灯を持って各教室を見回って、異常はないか、施錠はされているかを確認する。そんな作業をしながら、何箇所目かの教室に入ったとき、何か違和感を感じたそうです。教室の雰囲気がどこか違う。おかしいなと思いながら、中まで入り込んだとき、気がついたそうです。懐中電灯に照らされて見えたのは、吊り下がり式の蛍光灯、木製の持ち上げ式の学生机。こんな古いタイプの教室ってあったかしら。おかしい。不思議に思いつつ、戸締まり確認だけして早く出ようと窓際まで行った時です。窓に映る教室の壁がさっきまでとは違うことに気がつきました。黒板や掲示用の壁が黒く山形の模様になっているんです。壁に大きなギザギザ模様ができているような。驚いて振り返ってよく見てみると、山形の模様に見えたもの、それは模様などではなく、子供たちが壁際にずらりと並んでいるシルエットでした。皆一様にうつろな目で、言葉を発することなく、ただじっと先生を見ています。叫ぶこともできず、方法の手で教室から抜け出し、廊下を這うように進んでいるところで、他の先生に出会い、そこでやっと、助けてと声を出すことができたそうです。守護霊。私の周りでは、あまりにも不幸なことが続いていた。記憶にあるうちでは、飼っていた愛犬が車の事故で亡くなってしまったのが最初。続いて、姉が会社をクビになる。兄が離婚する。父が倒れる。祖父が亡くなる。
私も車に轢かれて入院。些細なことを挙げていけばもうキリがない。いくらなんでもついてなさすぎる。見舞いに来てくれた大学の友人が私を見るなり、疲れてるねと一言。その友人は霊感があるらしく、私のすぐ隣にどす黒いものが見えるのだという。でもね、友人が続ける。あんた、守られてるよ。あんたについてるものと、あんたの守護霊が戦ってる。その守護霊がいなかったら、あんた、とっくに命はないよ。守護霊と聞いたとき、母親のことだと思った。私が小学校5年生のときに、病気で亡くなってしまったお母さん。もう、おぼろげな記憶しかないけど、優しかったお母さん。お母さんは死んでも、私のことを守ってくれてるんだ。退院した後、本当に久しぶりに、お母さんのお墓参りに行った。最後にお墓参りに来たのは、3年以上前だったか。お墓にお線香を立て、お母さん、守ってくれてありがとう。どうか、私たちのことを守ってくださいね。それから、私の周りでは、不運なことは起こらなくなった。見舞いに来てくれた、大学の友人に会うと。おお、守護霊さんが、勝ったみたいだね、って。本当？お母さんありがとう。私がそう言った途端、その友人がぎょっとした。あんた、見えていたの？え？いや、見えないけど、守護霊って私のお母さんでしょ？友人は少し黙っていたが、私に本当のことを教えてくれた。あんたについていたのは、あんたのお母さんだよ。でね、守護霊は、あんたの愛犬だね。誰も、仏壇の前で手を合わすこともなく、誰もお墓参りにも来なくて、なりたくもない悪霊になってしまったお母さん。それから私は毎日線香をあげて、月に一度は必ずお墓参りに行っている。探し続ける男。まだ彼が若く、医者として現役で働いていた時のこと。山奥の村に一つしかない診療所だったため、いろんな体験もした。ある日、落石があったと診療所に電話があった。場所はどこだ？怪我人はいるのか？と彼は問うた。切り立った崖下を通る道路に大きな岩が落ちてきて、たまたま通りかかった車を直撃してしまったらしい。救急車を迎えにやりますんで、先生も一緒に乗ってきておくんなさい。彼は現場に着いた。道路の真ん中に潰れた金属の塊があった。元は車だったらしい。脇のガードレールはひしゃげて半ばちぎれていた。下を見ると、河原に大人5人分はあろうかという
巨大な岩が転がっていた。これは助からん。見た瞬間にそう思ったそうだ。遺体は二人だった。若い女が助手席に、綺麗な顔をしていたが、天蓋が割れてしまって頭に大穴が開いていた。ドアをこじ開け、体を引きずり出す。救急車に乗せ、診療所に運ぶように指示をした。サイレンは鳴らさなくてもいい。彼がそう言うと、運転手は黙ってうなずいた。運転席は、もろに岩の下敷きになったらしく、潰れた天井の下敷きになっていて、姿が見えない。手だけが座席から飛び出して空を掴んでいた。若い消防署員が電ノコのようなカッターで作業を始めた。夕暮れになってようやく天井が取り除かれた。彼は中を覗き込み顔をしかめた。すべてペラペラなんだ。担架に丁寧に並べたが、それが人間だったとは到底思えなかった。夜になって警察から身元が分かったと連絡があった。隣の県からの旅行者で若い恋人同士だった。家族がやってきた。泣き崩れる家族に彼はかける言葉もなかった。それからしばらくして、事故のことも忘れかけた頃、彼はある噂を聞いた。その道路に幽霊が出るということ。彼の友人が詳細を語ってくれた。夜その道を通ると、男が立っているらしい。何の変哲もない男だが、近づくにつれて奇妙な違和感を覚える。そして通り過ぎる瞬間、男がこの世のものではないと皆気づく。紙みたいにぺちゃんこなんですよね。彼は軽いめまいがした。自己処理をした自分たちしか知り得ないことだった。しかしなぜ男だけ？彼はつぶやいた。二人ともその場で亡くなっているんだ。わかりません。誰かを探しているようだ、という人もいます。彼は旗と思い当たった。女を先に運んだ。男は女の死を知らないのだ。死んだ後までやりきれない。彼は陰鬱な気分になったそうだ。マリモ、今の部屋に引っ越してきてすぐのこと、夜ふと目を覚ますと、目の前に黒くて丸いものが二つ浮かんでぼーっと光っている。オカルト体験なんてほとんどなかった俺は動揺し、布団をかぶってガタガタ震えた。そんなことが数日間続いたある日、ベランダに出てみたところ、隅っこに小さな瓶が放置されていた。黒く濁った水が入っていた。瓶にはかすれかけた文字で、マリーモと書かれていた。瓶ごとアパートの庭に埋めたら、黒くて丸いものは出なくなった。
樹海の管理人。兄さんから聞いた話。兄さんの友達がある時仲間と一緒に富士の樹海でキャンプをすることになった。昼過ぎに樹海についてキャンプに適した場所はないかと樹海の中をうろうろとしていた。歩いている最中に樹海の奥に蛍光色のパーカーを着たおっさんがいるのを目撃した。兄さんの友達は樹海の管理人か何かだと思い、そのおっさんに見つからないようにその場を後にした。最終的にキャンプにちょうどいい空間を見つけて、そこでテントを張ることになった。夜になって夕飯を食べ終わると、みんなでテントに入る。様々な話をしていたが、場所が場所だけに怪談話が始まり、大いに盛り上がった。だいぶ夜も更けてきた頃だった。テントの外から声が聞こえた。すいません。皆は一斉に凍りついた。すいません。また声がする。テントの出入り口からだ。誰かがそこにいる。すいません。誰も声を上げることができない。すると声はテントの周りを回り出した。すいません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 。仲間の中の一人がついに耐えられなくなって大きな声を上げた。誰だ？この野郎！これにつられて皆が叫び始めた。帰れこら！来るんじゃねえ！みんなでわめいていると、外の声はピタッと止まった。そしてテントから去ってゆく足音が聞こえた。助かった、と思いながらも、その夜は結局、皆一睡もできなかった。朝を迎えて、一安心しつつ、テントの出入り口を開けた。するとみんな、真っ青になった。テントの前に、蛍光色のパーカーが置いてあった。掘る女。去年の冬、彼女と大喧嘩をしてしまって、ドライブ中に山の中に放置されてしまった。すぐ戻ってくるだろうと思っていたのに、全然戻ってこなくて、携帯は彼女の車の中だった。真夜中なんで車も通らないし、山を歩いて降りるしかなく、少しでも近道をしようと、アスファルトではなくて砂利の道を選んだ。その道は車一台がやっと通れるくらいで、草は長く伸びていた。きっと長い間使われてはいなかったんだろう。歩きにくいし、寒いし怖いし、やめとけばよかったって思ったんだけど、今更坂道を戻るのはもっとだるかった。すると明かりが見えた。近づくとワゴン R だった。車は俺にケツを向ける方向で前を照らしているようだ。ガス欠かな？とりあえず携帯ぐらい持ってるだろう。そう思って車の前に回った。すいません、と声をかけた瞬間後悔した。女が穴を掘っていたのだ。思わず固まってしまって、これ逃げたらやばいかな、なんて考えてた。どうしたんですか？
女の方から話しかけてきた。俺は経緯を話して、携帯を借りられないかと聞いてみたが、圏外だった。何でもいいけど、そこから逃げ出したい。俺は、じゃあ俺、急ぐんで、と言って、立ち去ろうとしたんだが。手伝ってよ。女の一言で、俺は逃げられなくなった。もうちょっとだから手伝って。そうしたら送ってあげるから。そう言った女の右手は、なぜかスコップを上にかざしていて、断れば振り落としそうだったからだ。必死に穴を掘った。俺が掘っている間、女は俺を見ながら喋っていた。内容は覚えていないが、どうでもいい話だったと思う。おしゃべりが好きなのか、いろいろと聞かれたりしたが、自分の素性がバレると良くない気がしたから、嘘を適当についていた。やっと穴を掘り終えた。女が車から袋を持ってきて、俺は遺体が出てくるんじゃないかと思っていたが、それは違った。髪の毛がたくさん出てきた。一人分とは思えないくらいだ。美容師さんなんですか？と恐る恐る聞いたが、無言でそれも怖かった。車からたくさんの物を出しては捨てていた。子供用品もあって、最後にはクーラーボックスも捨てていた。俺はその中に赤ん坊でも入っているんじゃないかと思ってドキドキした。結局、何だったのかわからないまま、俺は家まで送ってもらった。今年に入って、家の前に紙袋が置いてあったが、開けてみると、たくさんの髪の毛が入っていた。瞬間俺は山でのことを思い出したんだが、これ偶然だろうか。この話を最近仲良くなった仕事の先輩に話をしたら、先輩の好奇心にヒットしたらしくて、その場所に行って穴を掘り返そうって言い出したんだ。正直、紙袋いっぱいの髪の毛のことが答えていたので、関わりたくはなかったんだが、先輩は、じゃあ、場所だけでも教えてくれ、なんて言い出して、最後には、後に引けないところまで話は進んでしまって、結局俺も行くことになってしまった。仕事の帰りに、先輩二人と俺の三人で、山に向かった。その山道は、俺たちが行くとチェーンがかかっていて入れなくなっていたが、先輩はチェーンを外し、去年よりも伸びきった草を踏み倒しながら、俺たちが乗った車はどんどん進んでいった。まあ、ちゃんと場所を覚えているわけではないし、適当に穴を掘って、何も出てこなければ、先輩も諦めてくれるだろう。俺はそう思っていたんだが、あの女が掘っていたと思われる場所は、明らかに草が短く、土の色も違っていて、誰が見てもわかる感じになっていた。ここに間違いねえな。車のライト当てろ。さっさと掘るぞ。先輩たちは目を輝かせながらどんどん掘っていった。俺も早く帰りたかったから無心で掘った。男三人だとあっという間に女が捨てたものを掘り起こすことができた。あの時は暗くてよく見えていなかったんだが、思っていたよりもたくさんのものが出てきた。
そして、一番気になっていたクーラーボックスが出てきて。それをこじ開けると、バシャッと黒い液体が出てきた。先輩はクーラーボックスを落としてしまって、黒い液体は全部こぼれてしまった。え？何？こんだけ？なんだよ。もっと期待してたのにな。先輩たちはがっかりしていた。まあ小説じゃあるまいし、現実はこんなもんだよな。俺はそんなことを考えながら、穴を埋めて山を下った。帰宅中に先輩が、痛い、手が痛い、と叫び出した。クーラーボックスをこじ開けたとき、黒い液体がかかった手だ。俺たちは慌てて、真っ青になって、近くの病院に駆け込んだ。軽度の火傷で終わって、一安心したが、結局、謎は謎のまま、何も解決しないで終わってしまった。珍しい神隠し。日本のみならず、世界の各所で起きる神隠し。超自然的なものから人為的なものまで様々なものがあるけど、基本的にはネガティブなものである。しかしとある地方では、世にも珍しいポジティブな神隠しが存在する。それは、病気を回復させる神隠しという何とも健康的なもので、やり方は簡単。とある場所に自分で赴き、そこで軽く仮眠を取る。うまくいくとちょうど一日後くらいに目が覚める。そして皮膚のどこかに、引きむしったような傷ができており、その時患っていた病気は完治している。失敗すると、普通に数時間後に目が覚めるだけで、病気もそのままなんだとか。というのが某スキー場のバイトでお客さんから聞いた話。その神隠しが起こる場所は伏せていたんで、真偽のほどは怪しいものだけど、そのお客さんが、ほら、と言って見せてくれた二の腕や横っ腹には、確かに皮を引きむしったような跡が数箇所できていた。今から体験談です。あまり怖くはないですけど、2年前に友人が亡くなりました。癌です。1年くらい入院し、その後実家に戻り、2ヶ月ほどで亡くなりました。入院中もちょくちょくメールをしていて、術後すぐお見舞いに行って、いろんな話をしました。術後は、体中から管を通され、励ましの言葉を言おうと思っていたけど、涙が出てしまった。その後、闘病生活が長く続いて、血液検査の結果も、芳しくないって言っていた。ある日メールで、お母さんが実家に一緒に行こうって言うから、生まれたところで治療するねってメールが来た。その友人は地方から都内に出てきていて、お母さんも出稼ぎで
都内に住み込みで働いていました。退院して、飛行機での移動がかなり辛かった様子で、飛行機に乗る前にメールをくれたけど、実家に着いても、次の日にしかメールを送ってこれない状態だったらしく、そのメールでも苦しかったって。それから私が仕事が忙しくなり、毎日のメールがだんだん減ってきて、何日かメールをしない日々が続き、夏の暑い時でした。内容は忘れましたが、一言だけメールが入って、返信をしても帰っては来ませんでした。内容はくだらないことをお互いいつも言い合っていたので、そんな内容です。仕事が忙しくバタバタしていたため、そのまま一週間ぐらいしたある日、また一言メールが届きました。今からって。そのメールにもどうしたって返したんだけど、それから返信がなくて、それから一週間ぐらいして妙な胸騒ぎがして、突然不安になってこちらからメールをしました。そしたらメールが届かなくなっていました。ものすごく不安がよぎり、電話をかけてみたところ、現在使われておりませんって。それから彼が元働いていた会社に電話をしてみたら、亡くなりましたって言われて呆然としました。実家の連絡先は知らなかったんで、会社の方から聞いて実家に電話をすると、妹さんが出られました。兄は亡くなりましたって。私は名前を言って彼との関わりを話すと、はい、知っていますって。友人が俺のことを話していてくれたんだなって思っていました。妹さんが何日に亡くなったっていうのは、今からというメールが届いた前日でした。そのことを妹さんに告げると、兄の携帯はロックがかかっていて、解約するときに携帯屋さんでロックを解除してもらって解約をしました。と。解約をする手続き中に携帯を見ていると、亡くなってから翌日にメール送信されていることを妹さんも気がついたらしいです。それで送信相手が私だったため、初めて電話で話をした時にも私の名前を知っていたとのこと。妹さんは嫁いでおり、幼馴染ではない私や会社の関係者は一切知りませんでした。携帯電話は友人が闘病生活中も自分で持っており、ロックをかけたことも暗証番号も誰も知らず亡くなったそうです。亡くなった時、ご友人や会社関係に電話をしないといけないと思い、携帯を操作しましたが、結局暗証番号はわからなくて、亡くなられた翌日に届いたメールは今でも保存しています。友人のご家族や周りの友達も、亡くなったことを伝えようとしたんだねって自分でもそう思っています。妹さんに聞いたら、亡くなる数日前から
すごく苦しんだとのこと。電話で話をしているときに泣いていました。亡くなられたこともですけど、苦しまれたことに。今でも時々仲間と会うときには彼のことを思い出します。抜けなくなった。帰り道に赤錆びて穴だらけのベニヤ張りの物置みたいな建物がある。周りには新築のマンションが増えているからかなり浮いた感じ。で、夕べ遅くに帰ろうとしたら、ちょうどその物置のところでこけてしまった。思わず手をついたら、物置のベニヤを突き破って手首まで入ってしまい、壊したかと思って焦ったんだけど、手が抜けない。抜こうとすると、裂けたベニヤが手首に刺さる。擦り傷だらけだし、痛いし、よく見えないしってやっていたら、全く人気がない向こう側から突然手を触られた。痴漢みたいな触り方で、危険を感じ、正直焦った。しかも、向こうの手らしきものが、どんどん汗ばんできて、力も強くなってくる。ライターかざそうかと思ったけど、穴から目でも見えたらと考えたら、怖くてできなかった。しばらくしたら、自転車の音がして、ビクッとしたら警官だった。話しかけられたら、向こうの手の感触がなくなって、落ち着いたせいもあるんだろうけど、自分の手も抜けた。怪しかったから、こちらが職務質問されてしまった。ちなみにさっき、改めて見てみたら、私が開けた穴はあったんだけど、どう見ても、人が住んでる雰囲気ではない。屋根も穴だらけだから、雨も持ってくるだろうし。そもそも、どのお宅の物置なのか、近所の人にも聞いてみたんだけど、隣の駐車場と同じ持ち主らしく、今は別のところに住んでいるとのこと。あの手は一体何だったんだろう。誰か、入り込んでいたのかな。あの手の主が生きていても生きていなくてもなんだか怖いな。水槽の中に自分、水槽で海水魚を飼っています。幅60センチ、奥行き30センチ、高さ40センチくらいの水槽。先日、海に行った時に、二枚貝を採集して、水槽で飼おうと思い持ち帰った。水槽に入れる時に、貝に何か挟まっていて、海藻かなと思ったら、それは数本の髪の毛だった。採集した場所は海水浴もできるところだったし、深くは考えないで髪の毛を抜いて、そのまま貝を水槽に入れたんだ。水槽は日中、暗い部屋に置かれてる。サンゴとかの光を照射しなければいけない生態も入っているんで、
照明は私が帰宅する時間に合わせてタイマーでセットしてある。仕事は昼から夜の11時までなので、帰宅をするのはいつも深夜12時。ある日、部屋に帰って、まだ真っ暗だったんで、部屋の電気をつけようとしたとき、水槽のフィルターがいきなり、ガギュル、ギュルギュルギュル、ガガガッガッって感じの音を立てた。魚を飼ってる人はわかると思うんだけど、モーターがエアを噛んだ音。水位が低くなると起こる現象だ。暗くて静かだったんで、すごくびっくりした。でもおかしい。水はちゃんと満たされているはず。まさか、水漏れか?と、別の可能性を思いつき、闇の中で床を探った。探っていたらいつものタイマーが作動して、照明がついて、水槽の中がパッと明るくなった。中腰の状態から、頭だけ上げて、反射的に水槽を見た。暗闇の中に、水槽だけが明るく浮かび上がる、幻想的ないつもの光景のはずだったんだけど、水槽の中に人間の頭が丸々入っていた。え?間抜けかもしれないけど、見た瞬間は本当にこの一言しか出なかった。水の中を長い髪が海藻のように漂っていた。顔は正面を向いているっぽかったんですけど、髪が邪魔でよく見えなかった。でも肌はなんか緑色で、ところどころ赤黒く、唇があったんで、やっぱり正面を向いていたんだと思う。その時、また、エアを噛んだ大きな音。見ると、フィルターに髪の毛が吸い込まれていた。髪が水流でめくれて、漂う頭部の目の部分があらわになろうとしていた。その瞬間、見ちゃいけないと強烈に思って、目を泳がせた。視点を水槽に合わせないようにして、静かに部屋を出た。すげえ怖かったんですけど、帰宅した状態で、カバンも肩にかけて、外に出た。大通りに出たところで、自分の部屋の窓を見上げた。水槽がある部屋の窓。水槽の照明がつきっぱなしのため、カーテンが青白かった。じっと見つめていたら、なんかカーテンの端が変に盛り上がっていたみたいだった。詮索しないでその場を離れて、そのまま漫画喫茶に行ってぼーっとしてた。朝になってから恐る恐る玄関の扉を開けた。テレビをつけて音を大きくして、玄関のドアを開けっぱなしにした状態で、思い切って水槽の部屋を開けた。水槽は元通り稼働していた。頭はなかった。でも、あの海で採集した生体は、全部ペットショップに引き取ってもらった。やっぱり気味が悪いし。その後、
フィルターを開けてみたら、髪の毛がうじゃっと出てきた。綺麗に掃除はしたんだけど、未だにフィルターを掃除すると、必ず髪の毛が数本入っているんだ。すごく鬱な気分になりますよ。虫の知らせ。自分が本当にこういった体験をするとは思ってもみなかった。半月ほど前に、小学校中学校と一緒だった友達から連絡があったんだ。そんなに仲が良かったわけでもないし、もう5年以上会っていないのに、なんだ？浄水器買えとか、そう言うのか？そう思って電話に出る。世間話から他のクラスのやつの話まで一通り話し終えた後で、その友人が、今朝見た夢がちょっと変なんだよって言い出した。私が夢の中で友人に、もう会えなくなる、そう告げたらしい。お前に何かあったんじゃないかって気になってな。元気ならよかった。安心したよ。そう言って電話を切ってしまった。私は安心どころじゃない。夢を見て、しばらくしてから、その人が突然、なんて言うのは、そういった類の話では定石じゃないかって。それからは日常生活には細心の注意を払った。バイク通学だったのを電車に変えて、歩行者信号は必ず守り、健康のために規則正しい生活をする。友人の話が私にとってのシャレにならないくらい怖い話だった。そして1週間ほど前、その友人がバイク事故で亡くなったと知らせが入った。即死だったそうだ。葬儀も終わり、一息ついたところで、友人が見た、もう会えないというのはこういうことだったんだ。気がついた。未だによくはわからないけど、そういう種類の虫の知らせもあるんだな。録音再生の声。心霊スポットとか軽い気持ちでは絶対に言ってはいけないと痛いほど分かった体験。中学校時代の仲間が5人集まって酒を飲んで遊んでいた。しばらくして話も飽きてきて、車で来ている奴がいたんで、その車でどっか別のところに行こうということに。ちなみに運転手はちゃんと酒は飲んでいないんで。カラオケなんかもありきたりでつまんないなって話になって、そのうち誰ともなく、うちの地元では結構有名な心霊スポットの廃墟病院に行ってみようってことになった。ただその場所は、心霊現象以前に賊がうろついていたり、様子がおかしい奴がいるっていう話もあったんで、最初はそんなのがいたり、属者が泊まっていたりしたらやめとこうってことにしたが、いざ現地に着いてみると、属どころか、あたり一面真っ暗で、4階建てのその病院だけが壁が白いので、妙に暗闇に浮き上がって、絵に描いたような場所ではあった。俺はその時、正直ビビってしまって、
やっぱやめないかって言っていたんだけど、他のみんなは妙にテンションが高く、ここまで来て帰れねえよって感じだったんで、水を差すのもなんだなと思い、とりあえずついていった。病院の周りは林になっていて、あたり一面草だらけで、最初は蚊に気を取られていたような感じだったんだけど、だんだんと病院に近づくにつれて、あたりの空気が寒くなったような気がしてきて、俺はかなりビビっていた。そのうち、先頭を歩いていた王が、おい、こっち来てみろよ。マジですげえぞ、と、突然、大声を上げた。慌てて、王のところに行ってみると、AV が捨ててあっただけで、王は、お前たち、ビビりすぎだ、とか言って笑ってた。王は、蹴りなんかを入れられて、今度は S が先頭で、病院へと入っていった。病院の中に入ると、案の定ボロボロ。壁なんかにはセオリー通り、スプレーで落書きなんかがされていて、懐中電灯で照らしながら、一階を回って、二階に上がったとき、王がついてきていないことに気がついた。王を探すために、一度戻ろうかと話をしていると、廊下の奥の方から、おい、こっち来てみろよ。マジですげえぞ。と、また王の声が聞こえてきて、そっちを電灯で照らしてみると、よく見る、手術中のランプが見え、そこが、手術室のようだった。俺たちは、またかよって、そっちに行こうとすると、S だけ、動かずに、俺たちの方を見て、なあ、さっきの声って、なんか変じゃねえか?と言ってきた。いや、さっきの声さ、王が、病院の下で言った言葉と、全く一緒じゃないか?まるで録音したみたいに。と。それを聞いて、まさか、と思っていると、また。おい、こっち来てみろよ。マジですげえぞ。と聞こえてきた。俺は、全身、鳥肌が立ち。なんか嫌な感じがする。とりあえず、一回戻らないか?と、三人に言って、一回に戻ろうと提案した。でも、確認はした方がいいんじゃねえか?とか話していると、今度は、明らかに、王よりも低く、大きな声で、おい!と聞こえた。その瞬間、もう誰となく走って、階段を駆け下り、一階に、そして入り口に戻ってきた。するとそこに、王が、苛立った感じで待っていた。俺たちは、わけがわからなくなり、王に、お前どこにいたんだ?と詰め寄った。すると王は、どこも何も、お前たちこそ、どこ行ってたんだよ。俺ちょっと、小便したくなって小便してたら、お前たちどんどん前に行っちゃって。裏口みたいなところから出ていくから、追っかけて行ったらいないしよ。携帯も使えないし、一人で行くのもちょっと怖かったから、ここで待ってたんだよ。と、置いて行かれたことに、怒っているといった感じだった。俺たちはもう、何が何だか訳がわからなくなり、とりあえず車に乗って、その場所から大急ぎで逃げた。俺たちが体験したことを王に説明すると、王は議会には行っていないし、じゃあ、俺が見た、お前たちは何?といった感じで、全員がもうパニック状態になっていた。その後メンバーに、特に不幸とか、事故なんかは起きてはいないけど、今思い出しても、本当に背筋が寒くなる。二度と、あの病院には行くまいと思うよ。